ルツ記一章。裁き司が世を治めている頃、国に飢饉があったので、一人の人がその妻と二人の男の子を連れて、ユダのベツレヘムを去り、モアブの地へ行って、そこに滞在した。その人の名はエリメレク、妻の名はナオミ。二人の男の子の名はマロンとキリヨンといい、ユダのベツレヘムのエフラタ人であった。彼らはモアブの地へ行って、そこにおったが、ナオミの夫エリメレクは死んで、ナオミと二人の男の子が残された。二人の男の子はそれぞれモアブの女を妻に迎えた。その一人の名はオルパといい、一人の名はルツと言った。彼らはそこに10年ほど住んでいたが、マロンとキリヨンの二人もまた死んだ。こうしてナオミは二人の子と夫とに先立たれた。その時、ナオミはモアブの地で、主がその民を顧みて、すでに食物をお与えになっていることを聞いたので、その嫁と共に立ってモアブの地からふるさとへ帰ろうとした。そこで彼女は今いるところを出立し、ユダの地へ帰ろうと二人の嫁を連れて道に進んだ。しかしナオミは二人の嫁に言った。あなた方はそれぞれ自分の母の家に帰って行きなさい。あなた方が死んだ二人の子と私に親切を尽くしたように、どうぞ主があなた方に慈しみを賜りますよう。どうぞ主があなた方に夫を与え、夫の家でそれぞれ身の落ち着きどころを得させられるように。こう言って二人の嫁に口づけしたので、彼らは声を上げて泣き、ナオミに言った。いいえ、私たちは一緒にあなたの民のところへ帰ります。しかしナオミは言った。娘たちよ、帰って行きなさい。どうして私と一緒に行こうというのですか？あなた方の夫となる子がまだ私の体内にいると思うのですか？娘たちよ、帰って行きなさい。私は年を取っているので、夫を持つことはできません。たとえ私が今夜夫を持ち、また子を産む望みがあるとしても、そのためにあなた方は子供の成長するまで待っているつもりなのですか？あなた方はそのために夫を持たずにいるつもりなのですか？娘たちよ、それはいけません。主の手が私に望み、私を責められたことで、あなた方のために私は非常に心を痛めているのです。彼らはまた声を上げて泣いた。そしてオルパはその姑に口づけしたが、ルツは姑を離れなかった。そこでナオミは言った。ご覧なさい。あなたの愛嫁は自分の民と自分の神々のもとへ帰って行きました。あなたも愛嫁の後について帰りなさい。しかしルツは言った。あなたを捨て、あなたを離れて帰ることを私に勧めないでください。私はあなたの行かれるところへ行き、またあなたの宿られるところに宿ります。あなたの民は私の民、あなたの神は私の神です。あなたの死なれるところで私も死んで、その傍らに葬られます。もし死に別れでなく、私があなたと別れるならば、主よ、どうぞ私を幾重にも罰してください。ナオミはルツが自分と一緒に行こうと固く決心しているのを見たので、その上、言うことをやめた。そして二人は旅を続けて、ついにベツレヘムに着いた。彼らがベツレヘムに着いたとき、町はこぞって彼らのために騒ぎ立ち、女たちは言った。これはナオミですか？ナオミは彼らに言った。私をナオミ、楽しみと呼ばずに、マラ、苦しみと呼んでください。なぜなら全能者が私をひどく苦しめられたからです。私は出て行く時には豊かでありましたが、主は私を空手で帰らされました。主が私を悩まし、全能者が私に災いを下されたのに、どうして私をナオミと呼ぶのですか？こうしてナオミはモアブの地から帰った嫁、モアブの女、ルツと一緒に帰ってきて、大麦狩りの初めにベツレヘムに着いた。ルツ記2章。さて、ナオミには夫エリメレクの一族で非常に裕福な一人の親戚がいて、その名をボアズと言った。モアブの女、ルツはナオミに言った。どうぞ私を畑に行かせてください。誰か親切な人が見当たるならば、私はその方の後について落ち穂を拾います。
ナオミが彼女に、娘よ、行きなさい、と言ったので、ルツは行って、狩る人たちの後に従い、畑で落ち葉を拾ったが、彼女は図らずもエリメレクの一族であるボアズの畑の部分に来た。その時、ボアズはベツレヘムから来て、狩る者どもに言った。主があなた方と共におられますように。彼らは答えた。主があなたを祝福されますように。ボアズは狩る人たちを監督しているしもべに言った。これは誰の娘ですか？狩る人たちを監督しているしもべは答えた。あれはモアブの女で、モアブの地からナオミと一緒に帰ってきたのですが、彼女は、どうぞ私に狩る人たちの後について、束の間で落ち葉を拾い集めさせてください、と言いました。そして彼女は朝早く来て、今まで働いて少しの間も休みませんでした。ボアズはルツに言った。娘よ、お聞きなさい。他の畑に穂を拾いに行ってはいけません。また、ここを去ってはなりません。私のところで働く女たちを離れないで、ここにいなさい。人々が刈り取っている畑に目を留めて、その後についていきなさい。私は若者たちに命じて、あなたの邪魔をしないようにと言っておいたではありませんか。あなたが乾くときには、水がめのところへ行って、若者たちの汲んだのを飲みなさい。彼女は地に伏して反し、彼に言った。どうしてあなたは私のような外国人を顧みて親切にしてくださるのですか？ボアズは答えて彼女に言った。あなたの夫が死んで、この方、あなたが姑に尽くしたこと、また自分の父母と生まれた国を離れて、かつて知らなかった民のところに来たことは、皆私に聞こえました。どうぞ、主があなたのしたことに報いられますように。どうぞ、イスラエルの神、主、すなわち、あなたがその翼の下に身を寄せようとしてきた主から十分の報いを得られるように。彼女は言った。我が主よ、誠にありがとうございます。私はあなたのはしための一人にも及ばないのに、あなたはこんなに私を慰め、はしために年頃に語られました。食事の時、ボアズは彼女に言った。ここへ来てパンを食べ、あなたの食べるものを酢に浸しなさい。彼女が狩る人々の傍らに座ったので、ボアズは焼き麦を彼女に与えた。彼女は飽きるほど食べて残した。そして彼女がまた穂を拾おうと立ち上がったとき、ボアズは若者たちに命じて言った。彼女には束の間でも穂を拾わせなさい。咎めてはならない。また彼女のために束からわざと抜き落としておいて拾わせなさい。叱ってはならない。こうして彼女は夕暮れまで畑で落ち葉を拾った。そして拾った穂を打つと大麦は1エパほどあった。彼女はそれを携えて町に入り、姑にその拾ったものを見せ、かつ食べ飽きて残して持ち帰ったものを取り出して与えた。姑は彼女に言った。あなたは今日どこで穂を拾いましたか？どこで働きましたか？あなたをそのように顧みてくださった方に、どうか祝福があるように。そこで彼女は自分が誰のところで働いたかを姑に告げて、私が今日働いたのはボアズという名の人のところです、と言った。ナオミは嫁に言った。生きている者をも死んだ者をも顧みて、慈しみを賜る主が、どうぞその人を祝福されますように。ナオミはまた彼女に言った。その人は私たちの縁者で、最も近い親戚の一人です。モアブの女、ルツは言った。その人はまた私に、あなたは私のところの借り入れが全部終わるまで、私の下絵たちのそばについていなさい、と言いました。ナオミは嫁、ルツに言った。娘よ、その人のところで働く女たちと一緒に出かけるのは結構です。そうすれば他の畑で人にいじめられるのを免れるでしょう。それで彼女はボアズのところで働く女たちのそばについていて、穂を拾い、大麦刈りと小麦刈りの終わるまでそうした。こうして彼女は姑と一緒に暮らした。ルツ記3章。時に姑ナオミは彼女に言った。娘よ、私はあなたの落ち着きどころを求めて、あなたを幸せにすべきではないでしょうか。あなたが一緒に働いた女たちの主人、ボアズは私たちの親戚ではありませんか。
彼は今夜、内場で大麦を仰ぎ分けます。それで、あなたは身を洗って油を塗り、晴れ着をまとって内場に下っていきなさい。ただ、あなたはその人が飲み食いを終わるまで、その人に知られてはなりません。そして、その人が寝るとき、その寝る場所を見定め、入っていって、その足のところをまくって、そこに寝なさい。彼はあなたのすべきことを知らせるでしょう。ルツは姑に言った。あなたのおっしゃることを皆いたしましょう。こうして彼女は内場に下り、すべて姑が命じた通りにした。ボアズは飲み食いして心を楽しませた後、麦を積んである場所の傍らへ行って寝た。そこで彼女は密かに行き、ボアズの足のところをまくってそこに寝た。夜中になってその人は驚き、起き返ってみると、一人の女が足のところに寝ていたので、あなたは誰ですかと言うと、彼女は答えた。私はあなたのはしため、ルツです。あなたの裾ではしためを覆ってください。あなたは最も近い親戚です。ボアズは言った。娘よ、どうぞ、主があなたを祝福されるように。あなたは貧富に関わらず、若い人に従っていくことはせず、あなたが最後に示したこの親切は、先に示した親切に勝っています。それで、娘よ、あなたは恐れるに及びません。あなたが求めることは、皆、あなたのためにいたしましょう。私の町の人々は皆、あなたが立派な女であることを知っているからです。確かに私は近い親戚ではありますが、私よりももっと近い親戚がいます。今夜はここに留まりなさい。朝になって、もしその人があなたのために親戚の義務を尽くすならばよろしい。その人にさせなさい。しかし主は生きておられます。その人があなたのために親戚の義務を尽くすことを好まないならば、私はあなたのために親戚の義務を尽くしましょう。朝までここにお休みなさい。ルツは朝まで彼の足のところに寝たが、誰彼の見分けがたい頃に起き上がった。それはボアズがこの女の内場に来たことが人に知られてはならないと言ったからである。そしてボアズは言った。あなたの着る街灯を持ってきて、それを広げなさい。彼女がそれを広げると、ボアズは大麦、6オメルを測って彼女に負わせた。彼女は町に帰り、姑のところへ行くと、姑は言った。娘よ、どうでしたか？そこでルツはその人が彼女にしたことをことごとく告げて言った。あの方は私に向かって空手で姑のところへ帰ってはならないと言って、この大麦、6オメルを私にくださいました。姑は言った。娘よ、このことがどうなるかわかるまでお待ちなさい。あの人は今日そのことを決定しなければ落ち着かないでしょう。ルツ記4章。ボアズは町の門のところへ登って行ってそこに座った。すると先にボアズが言った親戚の人が通り過ぎようとしたので、ボアズはその人に言った。友よ、こちらへ来てここにお座りください。彼は来て座った。ボアズはまた町の長老10人を招いて言った。ここにお座りください。彼らが座ったとき、ボアズは親戚の人に言った。モアブの地から帰ってきたナオミは、我々の親族エリメレクの辞書を売ろうとしています。それで私はそのことをあなたに知らせて、ここに座っている人々と民の長老たちの前で、それを買いなさいとあなたに言おうと思いました。もしあなたがそれをあがなおうと思われるなら、あがなってください。しかし、あなたがそれをあがなわないならば、私にそう言って知らせてください。それをあがなう人はあなたの他にはなく、私はあなたの次ですから。彼は言った。私があがないましょう。そこでボアズは言った。あなたがナオミの手からその辞書を買うときには、死んだ者の妻であったモアブの女ルツをも買って、死んだ者の名を起こして、その修行を伝えなければなりません。その親戚の人は言った。それでは、私にはあがなうことができません。そんなことをすれば自分の修行を損ないます。あなたが私に代わって自分であがなってください。私にはあがなうことができませんから。昔、イスラエルでは、物をあがなうことと権利の譲渡について、万事を決定するときの習わしはこうであった。すなわち、その人は自分の靴を脱いで相手の人に渡した。これがイスラエルでの証明の方法であった。
そこで親戚の人がボアズに向かい、あなたが自分であがないなさい、と言ってその靴を脱いだので、ボアズは長老たちとすべての民に言った。あなた方は今日、私がエリメレクのすべてのもの、およびキリオンとマロンのすべてのものをナオミの手から買い取ったことの証人です。また私はマロンの妻であったモアブの女ルツオも買い取って私の妻としました。これはあの死んだ者の名を起こしてその修行を伝え、死んだ者の名がその一族から、またその郷里の門から断絶しないようにするためです。今日あなた方はその証人です。すると門にいたすべての民と長老たちは言った。私たちは証人です。どうぞ主があなたの家に入る女を、イスラエルの家を建てたラケルとレアの二人のようにされますよう。どうぞあなたがエフラタで富を得、ベツレヘムで名を挙げられますように。どうぞ主がこの若い女によってあなたに賜る子供により、あなたの家がかのタマルがユダに産んだペレズの家のようになりますように。こうしてボアズはルツをめとって妻とし、彼女のところに入った。主は彼女を身ごもらせられたので、彼女は一人の男の子を産んだ。その時、女たちはナオミに言った。主は本べきかな。主はあなたを見捨てずに、今日あなたに一人の近親をお授けになりました。どうぞその子の名がイスラエルのうちに高く挙げられますように。彼はあなたの命を新たにし、あなたの老年を養うものとなるでしょう。あなたを愛するあなたの嫁、7人の息子にも勝る彼女が彼を産んだのですから。そこでナオミはその子を取り、懐に置いて養い育てた。近所の女たちは、ナオミに男の子が生まれたと言って彼に名をつけ、その名をオベデと呼んだ。彼はダビデの父であるエッサイの父となった。さて、ペレズの子孫は次の通りである。ペレズからヘズロンが生まれ、ヘズロンからラムが生まれ、ラムからアミナダブが生まれ、アミナダブからナションが生まれ、ナションからサルモンが生まれ、サルモンからボアズが生まれ、ボアズからオベデが生まれ、オベデからエッサイが生まれ、エッサイからダビデが生まれた。